どうも、ゆたかです。今回はこちらにかかっている M65 の商品紹介させていただきます。まあ、それ以外にコーディネートのご紹介だったりディテールの方も簡単にご説明していきます。 M65 はミリタリーアイテムではあるんですけど、まあ、普段そのスラックスだったりデニムとか、まあ、ワークパンツ履くっていう方とか、まあ、テーラードジャケットとか、まあ、スウェットとかパーカーとか、まあ、ニットインナーに着るっていう方にも合うアイテムではあるので、いつもと違った系統のアウター欲しいなって思ってる方とか、ミリタリーアウター欲しいなっていう方にも、着回しやすいアウターなので、ぜひ参考にしていただけたらなと思います。僕が持っているこちらの M65 なんですけど、まあ、モッツパーカーとかモッツコートっても呼ばれたりしますね。まあ、僕が持っているこちらはヒューストンっていうブランドの M65 なんですけど、こちらのヒューストンっていうブランドは1947年に埼玉県の大宮市で創業したブランドなんですけど、日本で初めてオリジナルフライトジャケットを生み出したブランドでもありますね。今ではモンスターパーカーとか M65 とかフィールドジャケットとか、まあ、それ以外にスカジャンだったりアロハシャツとかも出してたりしますね。ミリタリーアイテムではあるんですけど、まあ、ちゃんとタウンユースで使うことができるので結構着回しやすいアイテムですね。去年こちらを ZOZO タウンで購入させていただいたんですけど、確か値段が3万2000円ぐらいでしたね。まあ、古着だったりフリマサイトとかだとだいたい1万円から3万円くらいで M65 は買えると思うので、まあ、そういった感じで探してみるのもおすすめですね。こちらと同じアイテムは、まあ、多分定番のアイテムだと思うので、その ZOZO タウンとかであると思うので、まあ、気になる方は概要欄にそのリンク入れておきますので、そちらの方をぜひチェックしてみてください。サイズの方をご紹介させていただきますと、まあ、僕は M サイズを着用してますね。でこちらのヒューストンなんですけど、まあ、サイズ展開が 3XS ぐらいから L サイズまであるので、結構幅広いサイズまで取り扱ってるってこともあるので、結構自分に合ったサイズっても見つかるんじゃないかなって思いますね。まあ、僕自身その173センチの56キロでその M サイズを着ているんですけど、まあ、少しそのゆとりがあるサイズなので、まあ僕はちょうどいいかなって感じですね。ディテールの方を軽くご紹介させていただきますと、まあ、フィッシュテールデザインのモッツコートですね。モッツコートって言っても今こちらにフードついてないんですけど、こんな感じでパー付きのフードがついてましたね。まあ、ボタンの方がその首元にあるんですけど、まあ、こちらを取り外してますね。こちらのフードをつけた状態のコーディネートは、まあ、こういった感じですね。まあ、こちらのフードにそのファーがついているんですけど、ワイヤーがついているのでそのフードがよれたりしないですね。それ以外にここがマジックテープになっているので、まあ、防寒性もかなり高いですね。フード外してあるんですけど、まあ、結構そのついてると、まあ、ボリューム出すぎちゃうかなって思ったので、割とすっきり見せたかったっていうこともあったので、こちらのフードは外してますね。取り外した状態だと、まあ、こんな感じでスタンドカラーになりますね。パーカーとか普段着るっていう方はフードを出してもおしゃれかなって思いますね。ボタンの方はこういった感じでスナップボタンになってますね。でジップも結構大きいのついてるって感じで、まあ、こちらを開けると、まあ、この中にも、こういった感じでボタンがついているんですけど、まあ、こちらのボタンにはライナーがつけれますね。まあ、ライナーは、こういった感じでありますね。取り外すとこちらをアウターとして使用することができるので、まあ、そういった着回しとかも楽しめますね。こちらのライナーを外していただくと、まあ、生地がシャツジャケットのような感じになるので、その春とか、まあ、秋だったらライナーを外した状態で、T シャツとか、まあ、あの Y シャツとかロン T とか、まあ、そういった感じの上から羽織ることもできますね。逆に冬とかだったら、まあ、ライナーとかつけていただいて中にニットとか、スウェットとか着るっていう感じでもいいんじゃないかなって思いますね。僕自身結構中に着込みたいっていうのがあるので、そのライナーがついていると、
まあ、結構そのボリュームとかが出ちゃうかなって思ったので、まあ、そういった意味であのライナーは外してますね。あとお腹あたりにこういったフラップポケットが2つついていて、でこちらも、スナップボタンになってますね。中が結構あったかくてですね、こういった感じでウールになってるので保温性も結構ありますね。でその横にこんな感じでドローコードもついていて、こちらをちょっと締めていただくと、まあ、少しそのスタイリッシュに見せることができますね。あとこちら胸にネームテープがついているっていうのと、袖の方がこんな感じでアームホール結構広いですね。こちらにゴムが入っているのでこう引っ張って、まあ、袖の方を調節したりもできますね。フィッシュテールになってるって先ほど言ったんですけど、まあ、こちらを、こんな感じでスナップボタンつけるとこがありまして、まあ、そうするとちょっと丈を短くできるのでフィールズジャケットっぽい感じのシルエットに見せれますね。はい、ということでこちらのディテールと、サイズの方を軽くご紹介させていただいたので、お次はコーディネートの方をご紹介させていただきます。それではどうぞ。はい、1コーデ目はこんな感じでレッドキャップのワークパンツに M65 を合わせたコーディネートですね。まあ、こちらは履いているパンツがクロップド丈なので白のソックスを合わせてあげることで、まあ、抜け感っていうのも出してますね。 M65 の中にデニムジャケットを着ているんですけど、白のインナーが綺麗に見えるように上のボタンだけを締めてますね。足元はローファーを履いてあげることでクラシカルな要素っていうのもプラスしてますね。はい、続いて2コーデご紹介させていただきます。それではどうぞ。はい、2コーデ目はこんな感じでリーバイスのブラックデニムに M65 を合わせたコーディネートですね。まあ、こちらのコーディネートはデニムだったり、スウェットだったり、まあ、スニーカーを履いているっていうこともあって少しカジュアル寄りなコーディネートにしてますね。ハンチングの色とベルトの色をベージュで合わせたり、スニーカーのソールの色と、まあ、着ているタートルネックのその色を合わせてあげることで、そういった細かい色のその統一感まで意識して色を合わせてますね。はい、続いて3コーデご紹介させていただきます。それではどうぞ。はい、3コーデ目はこんな感じでワイドデニムに M65 を合わせたコーディネートですね。まあ、こちらのコーディネートはそのデニムに対して M65 っていうのだけを見るとその結構カジュアルかなって思ったので、まあ、トップスの方はその
テーラードジャケットだったり、白シャツだったり、まあ、足元はそのローファーとか、あとネクタイを合わせているっていうこともあって、少しそのカジュアルとフォーマルな感じのコーディネートのそのバランスが取れたコーディネートなんじゃないかなって思いますね。あとは小物としてレザー手袋をつけているんですけど、そのレザーのアイテムをコーディネートに入れてあげることで少し上品さっていうのもプラスしてますね。はい、続いてオンコーデご紹介させていただきます。それではどうぞ。はい、4コーデ目はこんな感じで、コーデュロイのブーツカットパンツに M65 を合わせたコーディネートですね。僕自身結構重ね着するスタイリングが好きで、先ほどのコーデもデニムジャケットだったり、テーラードジャケットとか羽織っているんですけど、こんな感じで黒のタートルネック の、 そのニット1枚とかにその羽織ったりしても結構いい感じに見せることができますね。シンプルでありきたりな感じに見えてしまわないように、帽子の色とハンチングの色はブラウンで合わせてあげることで、その色の統一感っていうのも出してますね。はい、続いてラスト5コーデご紹介させていただきます。それではどうぞ。はい、ラスト5コーデ目はこんな感じで、レッドキャップのワークパンツに M65 を合わせたコーディネートですね。パンツの色とインナーの色が結構暗めなので、重ための印象に見えてしまわないように、そのシャツジャケットとか足元には白を入れてますね。これからの季節結構重ね着をするっていうこともあって、まあ、重ための感じの色使いになっちゃうっていうことも割とあるんですよ。まあ、なのでその白いアイテムを1点だけでもそのコーディネートに入れてあげることで、少し外しの要素っていうのもプラスできますね。白を入れてあげるっては言ったんですけど、白ソックスに限らず、まあ、白のキャップだったり、白スニーカーとか合わせてあげても結構いい感じになるんじゃないかなって思います。はい、ということで今回は M65 の商品紹介とコーディネートの方をご紹介させていただいたんですけど、いかがだったでしょうか。今回その M65 がミリタリーアイテムっていうこともあって、パンツの方はデニムだったりワークパンツとかを合わせてカジュアルな感じのコーディネートに組んでみたりとか、テーラードジャケットやシャツを合わせたりローファーを履いたりで、まあ、少しそのフォーマル寄りな感じのコーディネートにも組んでみたんですけど、まあ、どうでしたかね。その参考になれば幸いでございます。最初の方にもご説明させていただいたんですけど、 M65 はライナーを外してあげると、その冬だけじゃなくて春とか秋にも着れるアイテムっていうことなので、1年間で長く着れるアイテムっていうことで、個人的にはかなりおすすめなアイテムですね。はい、ということで今回は M65 の紹介とコーディネートの方をご紹介させていただきました。まあ、僕のチャンネルでは、まあ、こういった感じで、アイテムの紹介だったりコーディネートの紹介だったり、服のリメイクなどもアップしておりますので、ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。あとインスタグラムとツイッターの方もやっておりますので、概要欄に貼ってある URL からフォローの方よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。